はい、皆さんこんにちは、コビーです。今日は早速ブレンダー 3.2 がリリースされたということで、新しい機能を使ってみたいなと思って動画を撮ってみました。特に僕がずっと楽しみにしてたアップデートがありまして、それがここに書いてある通りライトグループスっていう機能になります。で、ニュータイプオブサイコーズレンダーパスって書いてありますけど、どうやら今回これはサイクルズのみの新しい機能になるみたいですね。で、まあここに書いてある通り、まあ、再レンダリングをしなくてもコンポジットでライトの色だったり強さっていうのを調整できますよっていう機能になるみたいです。ということで今回はこの新機能を使っていきたいと思います。はい、では早速 Blender 3.2 をインストールして、以前制作したモンスターボールのシーンを開いてみました。見た感じユーザーインターフェースに大きな変わりはなさそうですね。で、このモンスターボールのシーンはライティングはもう終わってるんですけど、このシーンに対して新しい機能のライトグループスを設定してテストしていきたいと思います。まずはライトグループは、サイクルズの新しい機能になるので、レンダーエンジンがサイクルズになっていることを確認してください。そして次にこちらのビューレイヤープロパティーズを開いていただいて、下にビューっとスクロールするとライトグループスという新しい項目が追加されています。このプラスボタンをクリックするとライトグループスを複数作成することができます。で、今回はこのシーンにあるキーライトとリムライトとサイドライトっていう3つのライトがあるんですけど、これらをライトグループにそれぞれ入れて、後でコンポジットで調整できるようにしてみたいと思います。なのでこのライトグループスの名前を変更していきましょう。キーライト、次にリムライト、で最後サイドライトですね。そして今度はキーライトを選択して、こちらのオブジェクトプロパティに移っていただくと、シェーディングのタブの中にライトグループというのがあるので、ここから先ほど作成したライトグループを選んでいきます。で、今度はリムライトに対してリムライトのグループを設定で、同じようにサイドライトに対してもサイドライトのグループを設定。はい、設定は以上になります。簡単ですね。この状態でレンダリングを行っていきます。はい、レンダリングが終わりました。そしたら今度はコンポジティングのタブに移動して、このビューワーの接続をコンバインドキーライトっていうところとつなぐと、見ての通りキーライトだけの情報が確認できると思います。で、これがリムライトですね。で、最後サイドライト、これでちゃんとライトグループが、機能していることが確認できたと思います。じゃ、これを例えばキーライトでエクスポージャーをつなげてみて、ここの値を変えることによってキーライトの強さを明るくしたり暗くしたりっていうのが自由にできるという素晴らしい機能ですね。なのでミックスノードを作ってあげて、リムライトとサイドライトもつなげてあげて、今ミックスになってしまっているのでアドに切り替えます。そうすることでこのようにリムライトの強さを変えたり、サイドライトですねの強さを変えたりっていうのも自由自在にできるようになります。皆さんも長時間かけてレンダリングした後に、ああやっぱりライティングもっとこうしたいっていうことあると思うんですけど、
そういう時にこのライトグループの機能を使えば再レンダリングすることなく調整ができるようになるので、とても便利な機能だと思います。というわけで Blender 3.2 の新機能ライトグループを触ってみるはこれで以上になります。よかったら皆さんも触ってみてください。ではまたねー。